アジア最終予選のサウジアラビア戦に向け、この選久しぶりなんで本当に結果にこだわってやりたいなと思います。ドイツ1部リーグでプレーする大里優也選手はおよそ1年半ぶりの代表復帰。 所属するケルンはフォワードのレギュラーとして先発出場を続けています。日本代表に不足している得点力に期待がかかります。今日ドイツから帰国し、合宿合流初日は軽めの調整。まずは11日の強化試合、そして来週のワールドカップ最終予選サウジアラビア戦での合流へ意欲十分です。 ドイツも激しいリーグで、もう2、3年やってるので自信持って取り組めよ。本当に点だけ狙って試合に対して思います。いや、いい顔を大迫選手してますよね。いや、自信を持って。ずっと出てるっていうことが試合感があるってことが、自信の表情、言葉につながってるんですかね。さらに11日のオマーン戦、鹿島スタジアムで行われるんですね。大迫選手、J1の鹿島アントラーズで、プレーしていましたから、そしてホームでやるのを、今日は大迫選手なんです。 懐かしい感じがあります。日本代表としてここに帰ってこられるのはすごく自分的に嬉しいと周りの期待に応えられるように頑りたいと戦闘モードでした。そうですね。はい。戦闘モードはいい。サウジアラビア戦につながるようなプレーに期待したいと思います。日本代表に不足しているトップ権力に期待がかかります。 今日ドイツから帰国し、合宿合流初日は軽めの調整。まずは11日の強化試合、そして来週のワールドカップ。 ドイツ1部リーグでプレーする大里優也選手はおよそ1年半ぶりの代表復帰。所属するケルンはフォワード初日は軽めの調整。まずは11日の強化試合、そして来週のワールドカップ。
こだわってやりたいなと思います。ドイツ1部リーグでプレーする大里優也選手はおよそ1年半ぶりの代表戦で自信持って